どうも、エルザです。それでは、集まれ動物の森やっていきたいと思います。ですね、やっと、島の評判が、三つ星になりました。これで、一つの目標が達成できたわけですが、投げ勝った。まあ、何をしたかというと、まず住人を8人にしたということと、家具をめちゃくちゃ増やしたというのと、あと、花でしたね。花をたくさん植えるといいみたいな、ことを言われたんで、ちょっとそれをしてきました。最近の話題の島として安定的に、人気が出ている状況です。具体的に寄せられたご感想の例を読み上げますと、エルザレット、いい場所だって最近よく耳にするんだ。機会があれば行ってみたいよ。 K トタケケとのことです。ちょっと今の当初最後の名前 K って書いてあったんだの？書いてありましたけど、それ多分、いや絶対本物のたたけけさんからのメッセージだの。へえ、まさか本人が静江さんの目がすげえな。すごいじゃないですか。とうとうたたけけさんご本人その島の存在知ってもらえたんですね。ちょっと音が気になるんで一回戻しますね。はい、ちょっと戻しました。しかも機会があれば行ってみたいって書いてありましたから、ご招待すれば聞いていただけるんじゃないでしょうか。そうだもんね、ライブのオファーをするなら今がチャンスだのも。よし、そうと決まればどうした？あ、もしもし、こちらはトタケキ様の番号でお間違いないでしょうか。お、直電知ってるの私、エルザレットにありますタヌキ開発の、あ、そうです、そうなんです。この度はトタケキ様から貴重なメッセージいただきまして、それでですね、実際エルザレットに関心を持っていただけているなら、ぜひ一度トタケキ様をご招待できればと。はいはい、あー本当ですか。こんなたぬきち見るのもちょっとこっちも嬉しくなるね。ありがとうございます。はい、では詳しいことはまたすぐにメールでー、12日を楽しみにしております、よろしくお願いいたしますと。いやー上機嫌やね。もしかして来てもらえることになったんだもん。おお、これで達成だね。まあおめでとうございます。最速だと明日もあり得るらしいけど、スケジュールを調整してまた連絡もらえるそうなんだもん。明日、エルザさん、おかげでついに目標が実現できることになっただもん。ライブの開催日にはまた放送で告知するから、エルザさんもぜひトタケキさんのライブに参加してね。いやー、もちろんもちろん、いやー、いい感じに。でそれだったらそれでちょっとね、何をすればいい？そうだなもね。じゃあ自由にして OK と。いやー住人もね、ちょっとまた1人2人か増える予定があるんで、もう今はほんとね、マイルで住民ガチャじゃないけど2000円高いけどね、住民ガチャで今やってる感じですね。そっか、そうなるとライブがあるならちょっと、なんかおめかしはしたいよね。はい、ということで、次の日になりましたのでお知らせを聞きたいなと思います。いやー、一日が長かった。そしたら、お、今日エルザレットに島焼けさんという方が新しく引っ越しされました。あー、あの子だね。ちょっと後で見に行こう。さて、本日は最後にもう一つ特別なお知らせがあります。なんと人気ミュージアムトタケケさんがこのエルザレットに遊びに来てくださいましたということで、無事来ましたね。住民のためにスペシャルライブを届けてくださいますと、
ということで、ライブ会場につなぎますね。おー、はーい。え、早速、あら、そんなに早くライブなの？いえいえいえ、めっちゃ真っ昼間やけど、いいのかな。さあ、いつだったかここによく似た素敵な無人島の夢を見た気がするんだ。ここは元は無人島だって聞いたけど、もしかしたらここがあの夢の場所なのかもしれないな。人も島も生き生きしてて、いろんな仲間集まりたくなる、そんな魅力を感じるよ。一人で長々と喋っちゃってごめんな。もうそろそろ演奏を始めようか。きたーとたっけさん、それじゃあ聞いてくれ。エルザレットの皆さんに捧げる、みんな集まれ。はい、ということで、本編はクリアとなりますね。へー、マジか、本編クリアでしたね。最後、トタケケさん呼んで終わりという感じでしたね。おー、桜の花が散ってる。さあ、お気づきの方もいると思いますが、いつの間にかポケモンマスターにやってます。結構ね、前デザインで作ったんで、まだ後ほど公開したいなと思いますが、うまいことポケモントレーナーなれたな。さあ、多分このままエンディング曲が流れて終わると思いますので、しばしお楽しみください。さあ、これで終わりと。さあ、とたけけさん、ライブをしていったわけですが、いやー、やっと本編終わったね。お、どうした、たぬきち。はい、どうもどうも、エルザさん。とかきせ、あ、とたけけさんのライブ楽しんでくれたかな。楽しんだね。念願のライブを実現できてばかとっても幸せなんだもん。今日のこの特別な日の思い出に、ライブで演奏された集、ま、みんな集まれのミュージックをプレゼントするだなもん。ありがとう。ミュージックを再生できる音量の角があれば聴けるから、音楽を楽しんでちょうだいね。そうそう、それとね、おお、気に入ってくれたのね。あ、それはいいことだね。それでこれから毎週土曜の夜にライブに来てくれることになったから、エルザさんもお楽しみに。おお、マジか。無人となったこのエルザレットはここまで発展してライブまでするようになって、そして移住バスケに参加してくれたエルザさんをはじめとする皆さんのおかげなんだもん。住民に関してはお金全然使ってくれなかったけど。
はい、今後も末永く楽しく暮らせるエールザレッドでありたいから引き続きよろしくねーと。暮らしやすい島づくりのサポートに関として新しいアプリも開発したんだもん。お、ほんと？何くれるの？まさか。おー、来たー、やっと来たー、島クリエイター。なんとなんと、タヌキ開発は住民の皆さんに大胆な島の開発を許可しちゃう特別アプリなんだもん。最初は道を作る許可だけど、マイル交換でいろんな種類の道、河川や崖の工事の免許まで取り扱うから、島の開発に慣れてきたり、もっとがっつり開発したいって思ったら、ぜひ免許を手に入れてちょうだい。そうだね。もうお任せしちゃおうと思います。それじゃあ、今後とも、たぬき開発とエールザレと末永くごひいきに。やっと、島クリエイターができたね。ふぅ、とたけけさんのライブを見終えて、一見段、一段落ということで、めっちゃ上風船飛んでるけどね。これからも毎日楽しく気まに過ごせますように。お、電話。スマホが鳴っている。もしもし、あ、お金だね。はい、1万3000。はーい。いやー、でも、そうだね、クリアまでに、リアルタイムでかかった時間は、発売日からでしょ。15日ぐらいから2週間弱といった感じでしたね。いや、意外と。あ、やった。ガーデンライトとか。そうそう。これがね、ちょっと欲しかったやつで、町作るのにね。さあ、そしたらマイルがなんちゃらかんちゃらとか言ってたんで、ちょっと、あ、その前に、島クリエイターなるものは、島クリエイターはこのアプリではあなた自身の手で島の開発工事を行うことができますと。敷設できる道や、実施できる工事の種類はタヌポートのタヌキマイルで増やすことができますと。また開発工事によって身動きが取れなくなった時のために周囲を片付けるお片付けサービスも搭載しております。あー、あれね、はいはい。アプリ内の使い方も確認してくださいと。島クリエイターを使った思い出の島作りにチャレンジしてみてくださいねと。お、工事を始める。工事、島クリエイターの準備ができました。プラスで、十字キーで行う工事の種類切り替えることができると。おお、プラスボタンの方か。あー、草、土の道。なるほど。左上に、あー、プラスボタン出るね。お片付け。お片付けサービスっていうのは？うっかりトラブルを解決するサービスです。崖の上に置いたものが拾えなくなったり、狭いところに飾ったもので身動きが取れない時などに身の回り、一瞬で回収します。はあ、じゃあリサイクルボックスってそういうこともできるんだね。うん、工事終わる。とりあえず、はい。まあ特に、あ、工事モードにしておいて、あと普通に遊べるようにしてた方が何かと便利そうだね。そしたら、せっかくなんでちょっと、めっちゃ走ってるな、お前ら。ちょっと、マイルで、ちょっと購入しますか。ダンボール。何があるかな。まあ、なんだかんだね、5万近くポイント持ってるんで、マイル交換、問題ないと思うんだよね。スマホ。
河川工事6線ずつか、あーアーチタイル、あこの辺り、あれ全部変えるかこれ、あマイデザインをつけれるって感じか、あこれめっちゃ助かる。よし、じゃあちょっと上から買っていきましょうか。河川工事何ぼ使うかな、はい6000円、はい交換受付しました。さあこれでまずは第1段階アップデートを、さあ河川工事もうめっちゃ拍手してくれる。さあ次ね、このポイントをね、ま、毎日コツコツ貯めたこのポイントをね、さあ崖工事と、さあさらに6000ポイント支払う、今1万2000だね。さあ崖工事ができるようになった、これちょっと後でしようかな。よし、じゃあせっかくなんで買ったやつ見ちゃいましょうか。まあ外に出る前にちょっとタヌキチができることとか多分変わってないよね。あーやっぱこの辺りか、はいはいはい、間に合ってまーす。さあ外に出てちょっと試しましょう。あそうそう、この人じゃない、ジョセフじゃなくてわしの子はどこに行ったかな。こういっ、おおなんかだいぶわらの家が目立つ感じに。先にこの子話しましょうか。あ君鶏だったんだ、はーいお引っ越しね。鶏だったんだね君ね、あかわいいな黄色い鶏。結構ね今回島、あ僕誰が欲しかったかって言われるとビンタっていう猫のキャラが欲しかったのよ。ちょっと気が弱そうな感じのね。ビンタって一切来てくれなかったんでね、まあこの辺りは島探しをするしかないかな。そしたらちょっとどっか良さそうな広場ないかな。果樹園があるしな、左側は。せっかくだからこう並べてみたいよねっていうのがあってね。じゃあちょっとこの辺りでやっちゃいますか。何か手に入れたかな。ライブライフ、あライブの開催に合わせてってことか。島クリエイターやっちゃいましょう。はい、プラスで切り替えることができますと。はい、工事始めちゃいます。多分、この時に、ある程度何もできない感じになったりするんだろうね。一応、掘れる。なんかあるんだろう。何かが制限されるのであろう。崖。河川と崖。じゃあまずこれは多分今までやってたやつだね。で変わんないから、さあまず土、いやーまあそれなりに、あー消す、こうでしょ。で、例えばちょっと気になったのが、あーまっすぐだけか。じゃあ石畳も見てみましょう。あ石畳そういう感じか。で結構こういう風に隣と隙間ができるんだね。あそれちょっと意外だな。こんな感じですね。じゃあレンガも、
は、あ、消えてしまう。結構この辺りはシビアだね。まあこんな感じと。まあこれだね、黒土。ああちゃんと足跡がつくね。アーチタイルはちょっとこっちと比較してみようかな。ああ並べたらっていう感じか。まあ悪くはないね。砂場がいくらでも作れる。テラコッタイル、おお、これかっこいいね。おしゃれだね。でこれが、まあちょっと気持ち悪いよね。地面にいきなりフローリングができるというかね。はあ、組機能で、マイデザインが例えばこれにすると、あー、一発で全部できるのか。これ超楽。あの道するときこれあるだけでめっちゃ助かるね。一回一回そのボタンを押してマイデザイン選んでっていうのが大変だったんで。使い方、ね、基本道路工事の話で A を押すと道を敷設できるっていうのはしてるのよ。切り替えるね。あー、なんか角の方をさ綺麗に整えたりできないのかなと思って。あー違う感じか。うん、やっぱそうだね。じゃあ次行きますか。なんか音がする。そう、今ね、イースターのイベント中なんで、あ、リンゴも鳴ってるね。ちょっと、休憩があったら、やつをちょっと落として。いやー、そっか、道が作れるんだったら、マイデザインの死骸がさらに上がってくるね。いや、結構ね、ほんとね、大変だったのよ。よし。そしたら次行きましょう。さあ、崖工事のライセンス。お、スコップになったね。あ、なんか、スコップっていうよりか、このね、シャベルはね、学校で見る感じね。おーおーおお、マジで。あ、本当にそのまま。あー、マジか。でもさ、これってす、あれか、斜めにはできないのか。なるほど、フレンドさんが入ってきたね。じゃあ、こっちからはできない。じゃあちょっとこの崖と、説明ちょっと聞いてみましょうか。なんかちょっとあるかもしれないからね。こう、ああ、違う。いやー、ちょっとね、水が落ちてこないのは、多分上からじゃないとダメなのかな。工事を始める。使い方で、河川。河川工事ですね。A を押すことで地面に川を掘ったり、すでにある川を埋めたりすることができますと。崖の上で使用することで、崖を削って滝を作ることもできます。おー、じゃあ崖工事。崖はあくまで崖だけかな。崖際を避けて重ねる必要がありますと。はあ、滝崩してもできるわけね。ってことは、どっちみち、これは上に行かないとダメか。あー、なるほど。なんかその、階段とかはやっぱ、お金は永遠とかかる感じだね。なんかそこはちょっと、しっかりしてるんだね。この状態で、
あ、ちゃちゃ、一つ離れて、ほい、できた。まあ、動物の森シリーズは僕は 3DS か、押して、まあ、そこまで凝って何かしたっていうことは今までなくて、今回こうやってやるのが初めてなんですね。結構がっつりやるというか。で、まあやってみた感想としては、まあじっくりその日を楽しむっていうのであれば、全然楽しめるかな。で、多分、このイベントしたらこれ1日かかりますとかいうので、リアルタイムが結構かかる感じだったので、なんだろうな、こうさっさとクリアしたいというかね、人にはなかなか相性が悪いのかなという印象でした。まあただ僕の場合はゲームが第一で楽しみたいっていうのがあるんで、結構ねこうのんびりしながらとか、まあそのもどかしい時間だけどね、今回ライブ最後のライブとか翌朝にならないとっていう話だったけど、あの間ね、まさかねポケモンマスターになれるとかねっていう感じだったんで、まあ何かのキャラになりきりながらやるとかね。まあ今回はドラクエイレブンのベロニカであったりとか、まあポケモンマスターと、あとニーアオートマタカの格好とかいろいろやりましたけどね。まあ面白かったのは、多分配信に載ってるかどうかわかんないけど、カッパくんやね。カッパくんとかね、結構いろいろやってて面白かったですけどね。まあまあでも本当のんびりするっていうのと楽しめたな。株に関しては、150円ぐらいになって、まあ、何万買ったっけ、3,40万勝ちましたね。まあまだまだ勝ちたいなっていうところなんだけど、まあでもなかなかいい感じでしたね。まあでも、そうですね。集まり動物森、多分これに関しては、まあ旬がどうこうとか、まああるかもしれないですけどね。まあただ、リアルタイムの時間と一緒なんで、季節を感じたりとか、イベントが今後もどんどん あるので、なんかね、今から始めても全然遅くはないんじゃないかなという作品かなと思います。なのでね、皆さんもぜひ楽しんでいただければと思いますので、なんかね、そのあたりも楽しんでいただければなと。ねえ、ちなみに、今後の集まりに関しては、一応物語を進めるっていう話では、ここまでにしたいと思います。あとは、まあ、のんびりやってて、まあ、今回みたいに、まあね、サトシ作ってみたとかね、もうサトシって言ったけど、作ってみたりとか、ちょっと、作ってみたい取り組みがあるんですよ。それがうまくいけば、もしかしたらライブ配信で、島公開してするかもしれないですし、まあ、しないかもしれないし、という感じで、まあ、そのあたりもね、こうご期待ということで、楽しみにしていただければと思います。とりあえず、動物の森ですね、集まり動物の森は、本編はここまでということにさせていただきたいと思います。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。いやー、楽しかったけどね、ゲーム自体はね。はい。そうですね、また他のゲームもやっていきたいと思いますので、次回のゲームもお楽しみにしておいてください。ということで、また次回他のゲームの世界でお会いしましょう。ほんじゃ、またな。